こんにちは、走り屋友の会です。今回は、購入品の純正状態レビューということで、ソーフィン SC31T を紹介したいと思いますが、私の思うこのチャンネルの方向性から考えますと、普通に紹介しても、おそらく面白くはないと思いますので、私なりの観点で、レビューしてみたいと思います。また、今回のような企画が面白いと感じていただけましたら、高評価の方を押していただけますと、次の企画への励みともなりますので、内容の方がよろしければ、ぜひよろしくお願いいたします。それでは、早速本題の方ですが、まず、本機のスペックや特徴について短く説明いたしますと、ルミナス SST40 を素子の最大定格値に近い 5A 付近で駆動させる18650電池対応のコンパクトな2ボタン機となっております。また、純正ドライバーの特徴としましては、ターボモードのみが独立した5段階の点灯モードとなっており、点灯中にサイドボタンを素早く5回押すことで、無段階調光モードにも切り替え可能なことが特徴となっております。本機の内部にも注目してみますと、リフレクターの方は外径 20mm、厚 20mm サイズとなっており、比較的コンパクトである同社の SP31 の 14.6mm やコンボイ S2 プラスの純正搭載サイズである 11.5mm よりもさらに薄い、ある意味特徴的とも言えるスムースリフレクターを搭載しております。本機の全長に関しても18650電池対応の2ボタン機としてはとても短い 126mm となっており、もしかしたら本体サイズをよりコンパクトにまとめるために搭載 LED とも相談してこのサイズでデザインされたのかもしれないです。この純正リフレクターのエミッタホールのサイズは内径 7.3mm と汎用部品によく見られる 7mm よりもわずかに大きいですが、3535サイズや4040サイズの異なる大サイズの LED を搭載しようと考えたとき、汎用部品の絶縁ガスケットを使用したとしても、機能的には全く支障はないと思われ、見た目的にも注意してよく見ない限り、隙間はわからないレベルかと思います。また、本機の意外なポイントとしましては、このライトの純正ガラスは、メーカーライトにしては逆に珍しい、AR コーティングのない、通常のガラスが搭載されておりました。20mm 系サイズのガラスであれば、コンボイ S2 プラスなどとも同サイズでありますので、汎用部品もそれなりに存在し、お好みに合わせたコーティング色のガラスに変更も可能なほか、破損させてしまった時のリペアガラスの入手性が悪くないことも良い点かと思います。MCPCB は 17mm サイズの PCB を搭載しておりました。こちらは厚みに関しても汎用部品にもよく見られる 1.6 から 1.7mm 厚程度のものになりますので、16mm や 17mm サイズの汎用部品がポン付けで交換可能であり、LED の交換もリフローハンダ付けをしなくても基板ごと交換できるお手軽さが非常に良いと思います。テールスイッチは機種名が入った 18mm 系の基板に標準的なフォワードスイッチの部品が搭載されておりました。接点のバネに関してはスプリングバイパス仕様ではないものの、大電流を流しやすくするためなのか、少し太めでテンションが強めになっているバネが搭載されておりました。一応、スプリングバイパス仕様に改造することは可能かと思いますが、基板側のパターンの余白が狭めなので、作業の際は少し注意が必要かもしれません。今回この機種のようなタイプは初めて見たのですが、こちらのスイッチ基板にはダイオードが2つ搭載されているものでした。純正スイッチ基板の外径が少しだけ大きいので、16mm 系のスイッチでの代用は少し厳しいかもしれませんが、
17mm 系のスイッチなら、おそらく代用は可能だと思います。スイッチのブーツは、フォワードスイッチ用の 14mm 系のものが付いていましたが、交換用予備部品の方は、オーリング2つのみで、予備のブーツは付属しておりませんでした。一応、このサイズは汎用部品もあると思いますので、代用しようと思った際も、それほど困ることはないかと思います。次に、ドライバー出力電流値の計測になります。動画のように、ドライバープラス側の配線と、PCB プラス側パターンの間に導線をハンダ付けして挿入し、クランプメーターを使用して、ドライバー出力側の電流値を計測します。なお、本機の場合、純正電池が付属しておりましたので、いつも計測に使用しております、KP 最強電池とともに、本機を使用して、純正電池の実力も確認していきたいと思います。まずは、通常の点灯モードになります。エコモードで点灯。本機の点灯ドライバーは、同社 SP31 等とは異なり、低電流出力タイプのものではなく、点灯モードの選択に、無段階調光機能を含みますので、PWM 制御タイプで間違いないと思われます。ですので、低出力の点灯モードではフリッカーがあり、使用する電池の銘柄や、電池残量によっても、各点灯モードの明るさに差が出やすいと思います。今回、電池の方はいずれもフル充電状態で、KP 最強電池と、純正付属電池でそれぞれ点灯しておりますが、各点灯モードで、差があることが確認できるかと思います。通常点灯モードの電流値を見た感じですと、だいたい 0.1、1、10、30、100% といった感じの、ドライバーの出力配分なのかと思われます。通常点灯モードでは、サイドスイッチのダブルクリックで、どの点灯モードからもターボモードに入れますが、実はこのターボモードは、本機の最大功量ではございません。私も実際に電流値を計測するまでは、わからなかったのですが、その答えは、無段階調光モードの方にございます。続いて無段階調光モードになります。無段階調光最小光量で点灯。最大光量側へ調光中。皆様、もうお気づきでしょうか？先ほどのターボモードよりも、高い電流値となっております。電池の方は、計測間で再度充電しておりますので、今回もフル充電状態での計測になりますが、どうも通常の点灯モードの最大光量と、無段階調光の最大光量には差があるようです。ここで、本機の温度制御についても触れておこうと思いますが、本機の方は、本体加熱防止の保護機能として、一定温度に達しますと、出力を自動的に絞る動作が介入してきます。取説の方には、動作温度の記述はございませんでしたが、同社 SP31 が、取説に60度の記載があったり、汎用部品のドライバーの多くが、55度近辺で動作することを考えますと、おそらく本機もそのあたりで動作するものと思われます。たった今、純正電池にやや先行する形で、より消費電力が大きかった最強電池使用時の方が、先に動作温度に達し、電流値を大きく落とし始めました。本体サイズが小型で高出力なので、致し方ない部分はございますが、個人的には、なかなかに思い切った大胆な出力減少動作だと思います。一体どこまで落ちるのかなと思いながら見ていますと、動作後の安定した時点の出力値を見た感じでは、最大時の約 20% 程度の出力に落ち着くみたいです。ちなみに、この状態で即、再ターボすることは一応可能です。電流値を見た限りでは、出力値自体は制限されていないようですが、すでに本体が高温状態になっているため、
最初から温度制御が動作した状態となっております。まあ、温度制御が入っているとはいえ、触れている感じからですと、即、再ターボはおすすめしませんが。続いて、いつもの照射試験場での、屋外中距離での照射の様子になります。なお、カメラの設定については、記録される映像の方が、なるべく見た目の印象に近くなるように、マニュアルモードにて、値を固定して動画撮影を行っております。エコモードで点灯。余談ですが、このライトの純正電池についてになりますが、購入直後の段階でも、今回と同じように、最強電池と付属電池にて、それぞれ通常点灯モードで、最大電流値を確認しましたが、その時点では、付属電池の最大電流値があまり高くありませんでした。また、鳴らしがまだ不十分なのかなとも思い、その後、付属電池の方は低負荷にて何回か、フル充電から終始電圧の充放電を繰り返しました。今回の電流値は、ある程度鳴らしが終了した状態のものでして、購入直後の状態からは、ある程度の状態の改善が確認できました。正直、購入直後の純正電池の電流値では、本当に2000ルーメン出ているのという印象が強かったのですが、現在の電流値くらいであれば、純正電池使用時でも、スペック詐欺にはならずに済みそうな感じです。実際に現在の照射の映像を見ましても、スペック相応の光量は出ているように感じますので、この本体サイズのライトにしては、明るい部類かと思います。続いて、1000ルーメン S2 プラスとの比較になります。本機の方は SMO ですが、S2 プラスの純正リフレクターよりも浅い、リフレクターを搭載しております。そこに、発光面積が小さく、レンズの役割をするドームの大きさが大きい素子を組み合わせることによって、深さのないリフレクターでも、それなりにまとまった中心光を残した背光になっているように思います。まあ、それでも背光自体は、かなり拡散よりの背光になっていると思いますが、1000ルーメン程度の同じような背光と比べても、光量の多さは際立っているかと思います。いかがでしたでしょうか？ここからは、私が実際に本機を手にして、気に入ったポイントなどになりますが、一つ目は、非常にコンパクトなサイズの2ボタン機である点です。私はこの形式のライトを、これまでも、とても好む傾向がございましたので、安価で高出力でコンパクトな本機は、購入して手元に届く前の段階から、非常に気になっておりました。本機は高出力ではありますが、メーカーライトですので、強めの出力制御などは、ユーザー保護の観点からも仕方ない部分もありますが、その点を差し引いても、十分魅力的な製品だと思います。二つ目は、無段階調光モードへのスムーズな切り替えと、調光が可能な点です。ものによっては操作面で少しストレスを感じるライトもございますが、本機にはそのように感じる点は特になく、非常にスムーズであったことが良かったです。その他には、LED 交換などを検討した際に、汎用部品の 16mm PCB が使用可能である点や、純正サイズの5050以外の 7mm 軽用の汎用ガスケットがあれば、純正リフレクターをそのまま使用して、お手軽に他の大サイズの 3V 素子にまで、交換の選択肢を広げることが可能な点がとても良いと思いました。点灯ドライバーの最大出力時の電流値が高めですので、近頃の高出力な 3V 素子に交換してみるのも面白いかもしれません。この動画を見て、フラッシュライトの LED 交換や、懐中電灯 DIY などに少しでも興味を持っていただけましたら幸いです。また、私のチャンネルでは、
マイライトの紹介や、LED、フラッシュライト関連の、性能検証、比較動画なども上げておりますので、そちらの方も見ていただけましたら嬉しいです。ご視聴、ありがとうございました。それではまた次回、お会いしましょう。さようなら。ソーフィンの読み方、ずっとソフィルンだと思っておりました。